まず一つ目の質問は、近くに空上基地という巨大な基地がありますが、安倍政権は戦争立法を進めていますが、その中で例えば地方議会の中で安倍政権の解釈改憲に対する反対する決議などが上がっています。ですが地方議会っていうところの役回りとして、その地方議会だからこそできる、例えば十条基地にいる基地で働く人を戦争から守るための避難決議を挙げる以外の手立てというものはあり得るのだろうかということに関するのがまず一つ目で、二つ目が、北区の区立図書館のサービスの問題っていうのは、だいぶ今指定管理者とか導入してやってて、だいぶ前に相当図書館を壊すなっていうので、僕の地元の本田議員とかもすごい熱心に運動をやってらっしゃったっていうのを聞いたことがあるんですが、この図書館の問題っていうのが今どうなって、例えば竹岡とかでさらに悪い事例が出てきて、何かしら公立図書館 その価値を落とすような方向の動きというのが今北区においては出てるのか出てないのかということを、この2点についてお聞きしたいと思います。北区は図書館については、基本的には指定管理者制度への移行をしないというふうに決めました。これは図書館を守ろうとする人たちの運動の一歩前進した側面なんですが、その代わり、区立の図書館については正規の職員を配置しないっていうふうに合理からね、で職員だった人とかね、そういうような人を配置するっていうんで、今だいたい図書館は1名かな、他の人はアルバイト、それから食卓で、図書館に司書を置かなければならないっていう大原則があるんですけれども、今のところ基本的には図書館には司書は置いてはいます。ただね、アルバイトの人ばかりの図書館でいいのかどうかっていうのは別な問題がありますね。で図書館っていうのは区民にとってみるとね、一番サービスを感じる公共施設なんですね。で全く別に学校図書っていうのがあります。で私たちは学校図書についてもきちんとした司書を置きなさいという主張をずっとしているんですが、これはものすごいサボタージュがされていてね、なかなかそうはならないという格好になってますね。図書そのもののあり方がうんと軽視されてきているという流れには北区もあるかなというふうに思っています。まとまらなくて、自衛隊員の方の命を守るためにね、北区議会は決議を挙げるっていうのは駐屯地を抱えている地方自治体としては大いにありめですね。ただ北海道なんかに行くとね、自衛隊の誘致運動をやっている自治体がものすごく多いです。でこれはなぜかっていうとね、自衛隊の誘致にしても原発の誘致にしても、地方自治体っていうのはものすごい貧しい自治体っていうのがたくさんあるんですね。その貧しい自治体に国がふんだんにお金を出すよっていうのが大体駐屯地の誘致とかね、米軍基地もそうでしょ、沖縄を見てると分かると思うんですけれども、原発は補助金が欲しくってみんな誘致をするわけですね。そういう仕組みの中で動いておりますから、自衛隊を抱えている自治体が自衛隊員の命を守るために安倍ダメよっていうような決議を挙げるとすると、やるのは共産党ぐらいかな、他が賛成しないっていうから、だから日の目を見ないっていう格好にはなるかと思いますけれども、駐屯地を抱えている自治体が、私は別な意味で地方自治体が本当に平和の砦になった瞬間に国がいくら戦争をやろうと思ってもできないという、そういう主張を持っております。何度も経験しました。そのぐらい地方自治体が本当の意味で自治体としての使命を果たすと、戦争をできない仕組みで実は動いています。これは日本は
戦争をしないということを宣言した憲法がありますから、憲法を守るのは地方自治体の使命ですから、だから最初は地方自治体は自衛隊の駐屯地のための法律そのものも持ってなかったんです。そんなことがあります。だから地方自治体が、先ほど区長をね変えればって話しましたけど、区長がしっかりしていればおそらく十条駐屯地も今なくなっていたと思います。そういう解放運動が北区は起きた経緯がありますけど、あの時の区長が散々裏切り行為を働いたんで、あの十条駐屯地は生き残ってしまいました。作り変わってしまったんですね。そういう意味もあります。だから瞬間瞬間でこの時に区長が違っていたならばっていうのは私は随分経験しました。そんな風なことです。だから北区以外はね、北区以外は特にだらしなくってね、あの戦争立国関係の 法律はダメっていうような決議とかね、意見書一つも挙げられないの。要するに日の目を見ないわけね。そういうだらしのない北区議会を正すっていうのも、まあ、地方選挙はね、そういう問題も争点にして頑張りたいなと思っております。というわけで、フロアからの質問も聞いたところでですね、今回こう池内さん、野口さん、あと矢川さんの話をいろいろ聞いていただきまして、ぜひ野口雅人さんをね、今度の約2回の選挙の時に応援してくださいというところで、はい、思います。あの活動方針も今度出ていまして、4月19日の日曜日ですね、時に商店街のね、開きを入り口からと4時間それぞれ1時間ずつやりますので、集合場所は資料の中に私の選挙事務所が決まりましたというチラシがありますので、そちらにお集まりいただきたいと思います。こちらにお貸しいただけたらぜひよろしくお願いします。そして最終日ですね、4月25日土曜日、夕方6時半から8時まで商店街練り歩きと、あとリレートークをその後やりたいと思いますので、ぜひご参加いただける方はここに参加をお願いします。リレートークの方も皆さん、皆さんに、2、3分でも5分でも構いませんので、一言ずつ喋りたいことを喋っていただこうと思いますので、中小人数の中でですね、ぜひお参加ください。それでは、最後に野口さんで、木内さん一言ずつお願いします。あ、その前に私が質問あ、はい、すいません謝罪に出てすいませんけれども、先ほどの川和田さんの区長候補としての初めての発表会というのを10日の日に準備しております。そうそう、これ、ホクトピア第7階の第2研修室で120人入る集会室なんですが、ここで初めて川田さんが区長になりますっていうことを発表する機会で、ぜひ皆さんに大いに参加していただいて、今日と同じように、新しく区長になろうとしている人に大いに要求や注文を出していただければと思っております。ワイワイガヤガヤっていう運動をしてきて、川田さんが一生懸命準備ばっかりしてたんだけど、なかなか区長候補が見つからなかったんだよね。それで彼に引き受けてもらったっていうことで、その発表会ということですが、ぜひお集まりください。それでは、はい、今日は本当に野口さんお住まいのためにお集まりいただきましてありがとうございました。いや、すいません私も今日この場で皆さんのお話を聞かせていただいて、区政、都政、そして国政と様々な問題がそれぞれの側面で関連し合いながら現れているということを改めて勉強させていただきました。で、すごく強く思ったのは、とにかく区政であろうと都政であろうと国政であろうと、日本国憲法をきちんと守り抜いていく、そういう政治を切り開いていく、そのために私たちは今頑張っているんだなということを
改めて痛感しました。で、北区でも高速介護の問題とか、また若者の雇用がまた切り崩されようとしている問題だとか、今日さまざまな問題が出されました。で、こうした北区政の、現状、大元を正せばやはり北政があまりにひどいというところに行き着くのだろうと思います。で、私も衆議院でこの間予算が通過する瞬間にもいました。もちろん反対の立場で、議場で反対討論も共産党は行いました。アベノミクスの大失敗をもう先頭に、原発の再稼働の問題、TPP 推進の問題、そして沖縄新基地建設強行と、本当に暴走政治がてんこ盛りとなっているあの予算案、目の前で通過するのを見ることって本当に悔しいです。また苦しみが増えるし、また国民が切り捨てられると。で、私たち共産党は国会で今回躍進 させていただいて21議席で、参議院も含めれば32議席であの暴走政治と戦っています。必ず憲法を私たちの暮らしの隅々に行き渡らせるんだという決意で今も戦っています。同時に私が強く思うのは、あの暴走政治の最後の砦として、暮らし命の守り手となるのは地元の日本共産党の区議会議員の議席だということです。なので必ず八岡さんの後継ぎとして、この野口さんを、野口雅人候補を区議会に押し上げていただきたいと思います。共産党の強みはこのネットワークがあるということです。ポッとわけのわからない政党から議席を持ったって、じゃあそれどうなのよと。私は、まあ、無駄とは言わないけれども、立場がきちんとしていれば私たちも共闘できますから、無駄とは全然思いませんが、しかしこの今日本共産党が持っている暮らし命を守るネットワークを必ず現状を維持させていただいて、そして全国各地でさらに大きく広げていただくということ、私は日本の未来を左右する大問題だということを痛感しております。必ずこの十条の地域で野口雅人さんを皆さんの力で10票、20票、30票と広げていただきまして、押し上げていただきたいと思います。心からお願いいたします。今日は本当にありがとうございました。はい、本日はお足元の悪い中、こんなたくさん集まりたい、お集まりいただきまして本当に、ありがとうございました。私ですね、これまでのお話の中で、まあ、教育委員会が、に対抗していくとか、そういった話もさせていただきましたがね、悪いところでばかりではないと思うんです、北区。例えばこれまで私、小学校の PT 会長などを務めまして、小学校の校長先生たちとですね、酒を飲む機会なども、かなり、毎回、毎年、まあ、数回はあるわけですよ。こういう中で話を聞くことは、やはりね、北区は、他の、区など、区というか東京都の、市区町村と比べて、非常に、やりやすい教育ができるということは、稲垣さん、口を揃えて言ってます。他の、区の校長などを務めると、もう本当に教育委員会の方針をただ、下に、流すだけ、全く裁量が、自分の裁量がない、押し付けの、教育を行わざるを得ないような、状況があるそうなので、北区に来た校長先生というのはですね、もうみんな他には移りたくないというようなことを言ってます。で、なぜやっぱりこういうようなことが起こるのかというと、やはり北区はですね、今9名の共産党議員、これは23区でも割合としては過去最多ですよね。で、今回の北区議会は定数が44名から40名と削減されますが、これまで通り9名の議員を区政へと送り出していただくことは、それだけ私たち日本共産党の発言力がさらに高まることだと思います。確かに過半数を確保できなければ目的を達しないようなことも多々あるとは思いますけれども、今申し上げました通り、やはり割合が増えるだけでその規制というのは大きくあるということも皆様にぜひ知っていただきたいと思います。そういう意味でもですね、4月26日、いよいよ3週間後になりましたですね、区議会選挙、八岡さんの後を引き継ぐためにも、何としても私を区政と押し上げていただける皆様に、一人一人にご協力をお願いしたいと思います。そして区長、もし区長が本当に変わることになれば、北区は本当に大きく変わることになると思います。区長が変わればですね、私としては副区長あたりに八岡さんに座っていただければ、それこそ理にかなうものであるというふうに思っておりますので、まあ、3週間後の選挙、皆様での力でですね、ぜひみんなで本当笑い合えるような、そんな結果が出せるよう頑張っていきたいと思いますので、皆様どうぞよろしくお願いいたします。
足元の悪い中ご来場いただきまして本当にありがとうございました。これでは終わりたいと思いますが、まず最後にですね、皆さん退出される前に、落とし物がありまして、 SD カードですね、26メガバイトの東芝のものなんですが、落とした方かなり大切なことだと思いますので、申し出てください。なんか見るのはね、ちょっとあれなので、こうぜひ来てくれたらと思いますので、じゃあこちらで終わります。皆さんどうもありがとうございました。大事な心配だから。